いつもありがとうございます。パーソナルブレイクでテルさんからご依頼です。はい、クロムのブンデスリーガですね。やっぱこうじわじわ来てるんですかね。はじめなんかね、結構批判を受けてふーんって感じだったんですけど、やっぱりウェルツさんとかその辺もあって、あとやっぱり eBay 見てやっぱやべえなみたいなねえ、どうなんですかね。はい、お、いきなり来ましたよ。おめでとうございます。とりあえずベースですけどね、十分でございますね。だ、上位ルーキー3人ぐらいいるって考えると全然ありなプロダクトって思いました。まあ、選手の成績もね、生き物ですし、年々のね、まあ、パフォーマンス悪ければ下がるでしょうし、良ければ上がるでしょうしっていうね、とこありますからね。はい、じゃあ行きます。ちょっと多いんですよね、ちょっと多いんですよね、1回でもつはい、じゃあ行きます。レイナですね、このチームなんですよね。結構いい若手がね、いっぱいいるんですかね。グリーン、はい、ヘインツさん、99シリですね。逆さですね、多分ね。わかんないですよね、これね。青150、遠藤さん、あ、リフト、青リフ、青やパープル入ってました。はい、結構ありますね。パープル299、アダムス、あ、今日2枚目、はい、トロフィー来ました。これ出ないですよね、この間も1回しか見てないと思います。はい、ブンデスリーガトロフィーね、レアだとは思うんですけどね。よいしょ、あ、ちょっと待って。一番下はプリズムですね。はい、199ですね。リフ。はい。大カット。はい。ちょっとルーキー系は弱い。でも後半が上がらない。どうでしょうか。シリアル来ましたよ。ねえ、そんなもんっすね。はい、おめでとうございます。ベリンガムっすよ。はい、やりました。250だよね。でもいいよね。5番、うん、おめでとうございます。はい、お、またドルト、レウスだ、レウスさん、レウスさん、パープル299、リフ、大迫さん、ザカリア、グリーン、あ、オートだった、はい、エンドさんの下グリーンオートですね。セラシーさん、テオドア、ゲブレ、セラシーさん、99の71 86年生まれ、超ベテランですね。チェコの選手。はあ、超ベテランですね、うん。はい。店長は全然わからないので。お、ベリンガムベースも来ました。はい。ベリンガムの250とベースと
ウィルツさん、ウィルツくんか、18歳ですもんね、まだね。で最後は野望さんとなりました。いや十分ですね、うん、今日は結構その上位陣が光ったりCDR ついたり結構しますね。まあたまたまなんでしょうけどね。はい、それとトロフィーも出ました。これもまあレアなんでしょうね多分ね。はい、ってことでまあベースとね、まあまあ合計 RC が3人だけど、2トップですよね。それとライツ、まあいわゆるこの現状はというところ、この2人が出てくる。はい。それとトロフィー。で、ベリンガムさんの250が来ました。いいですね。はい。ってことで、またね、よろしくお願いします。はい。じゃあ、ポーカーやります。左店長、右お客様。3回いきます。お客様先行、おフルハウス、まあ3回押してアゲンを押してですから、ワンツースリー。ああフラッシュが欲しかったですね。うん、ここはね、うん、スペードだったらというところです。はい、じゃあ、こちらでね発送いたします。いや良かったですね。でもね250のベリンガムシリアルですから、はい、ありがとうございました。